杖をついていきましょう。あ、これ登るや。これは大変だ。4時半までって。うん。え？すごいよこれ。うん？大丈夫だよ。苦労して登らんと。全然先が見えんな。調べてなかった？どこまで？わからん。頑張っていきましょう。何のために来たか。私物は。200メーター。これもう止めればいいこれ。ちょっと休憩すればだいぶ違う。あと半分。もうすっきすかばっか。さあ。撮りながらが走りにくかったね。
どれ？川の近くに。ああ、大きくする。いやいや、どうせもうこれでああ、できるね。こうしてできただけ。よし。でも、周りもダメ。あそこまで行こう。あ、もう行かない。あそこに神社があるらしいよ。ほら、電気が出た。お、もう夜だけ自動的につくんじゃない？